いやからあかんとこ飲んだらダメ。体に悪いな。これからちょっと待っていてね。鍵開けてくるから。ちょっと待って。よしよしよし。よしかよ。バイバイ。いいじゃん。ふうやな。疲れた。今日疲れました。土曜日倉敷まで卒業生で今うちで働いてる子の結婚式やっぱり本人の顔もそうですけどお父さんお母さんのね感極まってる感じを見るとグッときますよね。自分やっぱそういう年齢なんていうことでしょうね。末永くお幸せに。おめでとうございました。では帰ります。